こんにちは、テリーです。こんばんは、ゆっくりです。ご視聴ありがとうございます。ありがとね。さて前回は、ダイヤの剣のロストや大自然の摂理、あと青森など色々ありました。それはいいのだけど、新たなバイオームが見つかってないのよね。努力します。これまで見つけたバイオームは未だに40種類です。なかなか更新できなくなってきています。地図の方はこんな感じで、ここまで来てもメガタイガとメサが見つかってません。バグで生成されないとかないですよね。さすがにないと思うわよ。さて、頑張ってバイオームを探していきます。まずは村のすぐ近くの山岳から調べていきます。時々、こんな感じで山岳の真岡線が突っ切ることがあって、これが結構大変です。お、いい感じに村が見えてますね。河川から山岳へと続く場所は微妙に急勾配で、時々適度に足場を作りながらでないと登れないこと多いです。ロバのガタイがやや大きいのでやりづらいんです。やっと抜けた。さて少し進んだところですが、水が出しっぱなしの場所がありました。うわ、スケルトンなんか久々に見た。どうしよう。よし、ここまで離れれば安全ですね。どれだけ離れて安全確保してるのよ。スケさんが点にしか見えないし。さて数打てば当たるかな。それにしても、拠点にダイヤの剣の予備を置いてきてしまったのが痛かったです。まさかダイヤの剣をロストするとは思いませんでしたからね。お、やりました。あれ、今度はロバがいない。隠れるところなんてあったかな。やばい、ダットのごとく遥か遠方に逃げてしまったとか。いたよかった。そういえばこのロバ、最初目を離した時に木に登ってたわね。さてスケルトンはもう一体言いましたが、もうロバに乗ったまま倒します。あれ？ロバが盾になってくれてますね。盾役を買って出るとはポイント高いわね。さすがロバね。ここの山岳は何気に標高高いですね。こういう尾根を渡るのももう慣れてしまったのであまり怖くないです。ところで、山岳プラス M って本当に砂利があるんでしょうか？公式ウィキ英語版からの情報が頼りなのですが、心配なのでつい余計なところまで調査してしまってます。さて山岳を調べ終わって少し進んだところですが、魚背の高い白樺だ。しかも地形がデコボコしてる。来たー。ついに白樺の森丘陵 M を踏破です。白樺の森系のバイオームをコンプリートしました。本当に嬉しい。これでもう白樺の森をさまよい続けないでいいんだ。あれ？あの黄色はひまわり草原ですね。もしかして草原まで突然変異のバイオームがまたいでいるのかな？お、やっぱり接していました。前に調べた時にはどうだったっけ？それなのですが、気になって過去の収録プレイデータを遡って調べたんですよ。そしたらタイガー M の隣が花の森林だったケースと、突然変異が境目で途切れて普通の森林だったケースが見つかりました。あら、予想が覆されたわね。バイオームの種類とは関係なしなのかな？種類と関係あるバイオームとないバイオームがあるのかもしれません。あれ？なんとなく雲くらいの高さがありそうですね。そういえば白樺丘陵 M は、長い白樺以外に山岳地形という特徴もあるそうです。登ってみます。だいぶ雲が近づいてきました。あと少しです。あら、ロバと一緒に登ってるの？こう見えても登山慣れしてるロバなんです。このロバどれだけ役なのよ。
ああ惜しい、もう少しで雲の上なんですけどね。白樺の森丘陵 M は、サバンナ M ほどの高さはないのかな。山岳プラスの白樺バージョンといった感じです。お、雲が切れてきました。あれ、こっちの雲は残ってますね。雲が切れてきたというより、雲にぶつ切りされている感じね。さて、20分ほどかけて北側の海岸線を埋めてみました。ここから先はロバに待っててもらって単独行動します。地図の北端の東寄りに陸地の埋め残しがありました。判断ミスです。こういうところをきちっと事前にロバで埋めておかないと、時間を結構ロスするんです。お、久々に雲がいました。一撃じゃない。さすが射撃ダメージ増加砲ね。おう、ちょっと焦りましたがこの距離なら楽勝です。船に戻ったら黒い場所を見つけました。ジャンク抜けではなさそうですけど。多分ただの光源バグよね。水のある場所に光源バグがあると、逆に奥が見えやすいってことでしょうか。お、治った。海を埋めていたらまた陸地を見つけてしまいました。久々の寒い気候です。タイガバイオームの最後の一つを探してみます。地図の北西の端に着きました。やっぱり簡単には見つからないですね。うわぁ、縦穴とかちょっと怖いですよ。あれ？葉っぱの上にこう一点。テントウムシですね。赤キノコでしょうに。いや、キノコが葉っぱの上に生えるとかおかしいですよ。雪の中のテントウムシほどにはおかしくないわよ。さて地図の北は埋め終わりました。ロバと合流し地図の南を埋めにかかります。またリードが切れているわね。切れることがあるのは分かっているので、見通し良さげな場所につなぎ止めてます。地図の南西側あたりに到着しました。白樺の森はコンプリートしたので、ザクッと埋めるだけで時間短縮を図ります。お、あれはもしや。おお、やっぱりトンネルありました。ちらっと向こうに水の流れが見えるのもいいですね。やや狭いですが、長さも厚みも申し分ない、芝生が繋がってるのも好印象です。地図の南東方面に花の森林がありました。残念ながら、別のバイオームまでは突然変異が繋がってませんでした。おお、花の森林の島ですね。案外花の森林の島は、孤島生活に向いているかもね。木が生えてる上に花で気持ちが安らぐのだから。あれ？なんだろあのはぐれ羊は。おーワンブロックの島にいたのか。この芝食べちゃったら、多分二度と生えてこないわよね。さて地図も残りあと少しです。で、ここでちょっと気になったのですが、ロバって息してるんですか？当たり前じゃない。モブだって水に沈めば窒息するわよ。そうですよね。ちょっとなんなのよこれ。潜水が得意ってことでしょうか。さて、6枚目の地図が埋め終わり、位置調整用の地図の作成ポイントに移動中です。この海はロバと一緒に渡らないとなりません。リードが切れないかやや心配ですが、すでに埋めてあるエリアなので多分大丈夫でしょう。船
船も無事、ロバも無事に渡りきりました。結局リードが切れやすかったのは、バイオーム生成中のエリアを通った時だったのね。一概に言えるかはわかりませんけどね。さて、1枚目の地図の南西の端のポイントに着きました。位置調整用の地図を作成します。寒い気候が広がってそうですし、凍ったタイガ M バイオームが見つけられればと思います。7枚目の地図の作成ポイントに移動中ですが、海に阻まれました。ちょっと横着して、試しにロバと一緒に渡ってみようと思います。やめた方がいいんじゃない？ダメだったらすぐ引き返しますよ。ちなみに7枚目はリスポーン拠点から南西方向です。さて、あまり船のスピードを上げずに進んでいるのですが、今のところロバも大丈夫のようです。なるほどね。船の速度を落とせば船の座標がずれにくくなるのね。はい。ロバの位置まで往復するのが大変な状況では、やっぱり連れて行きたいですからね。うおー、ちょっと待って。ダメだ引き返します。ってロバが先導してるし。さすがにロバも焦ったようね。結局ロバには待っててもらって、単独行動してます。さてこの地図が作成し終わったら、冒険の時間、マップ7枚目に突入です。よしできました。海が広そうなので、キノコ探し用の広い海洋バイオームがあるといいですね。船を回収すべくタイトル画面に戻って起動し直したら、ものすごく重くなりました。とりあえず近くの孤島に避難したところで、今回はここまでです。バイオームの方は、久々に更新できたので41種類になりました。上半分がほぼ埋まりましたね。メサとキノコとメガタイガを除けば、残ったバイオームは突然変異が4つです。山岳プラスと凍ったタイガ、それにジャングルが2つね。それでは次回、7枚目を調査していきます。ではまたね。バイバイ。